皆様こんにちは、岩本ファーム TV です。北海道北斗市よりお送りいたします。本日もどうぞよろしくお願いいたします。今日は10月の28日土曜日でございます。はい、こちらハウスの長ネギやってたハウスなんですけども、こちらの後作としましてほうれん草をやっております。今日はまたほうれん草の様子、毎年やってますねこの時期。去年は9月、今年は10月ね、終わりという形でやってくるんですけども、大体この時期にやりまして、1月そうですね、それから2月の間で取って、また長ネギを入れていくという形でございます。で、まあ今日は使う品種、それからこの土、結局ネギね作ってきてどうだったんだいっていう形で、皆様方の方にお伝えしていくんですけれども、やっぱりですね、ネギをこう長年作ってきて、やっぱり肥料が溜まってて、やっぱりそれで EC 値が高い、 pH 値が低いで、やっぱりこの発芽ムラといいますか、ネギもそうだったんですけども、生育ムラがやっぱりできてたハウスなんですよね。そのあたりでちょっとどうしてもなかなかうまく栽培ができてないっていうね、そんなハウスの補助でございます。そのあたりで今年はどうなっていくのかっていうことをですね、皆様方の方にお伝えしていきたいなというふうに思いますんで、ぜひね、今日はね、このほうれん草のやり方って言いますか、そういったことではなくて、こういうふうになってますってことで、まあ客観的にって言いますか、こういうふうにやっていきますよってことだけをちょっとお伝えしていこうかなというふうに思います。それでは本日もどうぞよろしくお願いいたします。やっていってみましょう。ですね、ほうれん草、今年はですね、このゴードンですね、使っていきます。前田ゴードンっていうのがね、いましたよね、俳優さんでね。はい、あと機関車トーマスに出てくるゴードンですよね。なんかどんどんシリーズっていうのがねあるらしくて、私このあたりちょっと使ったことなかったんですよ。今までですと大体七之助っていう品種がありました。非常にこう育てやすかったんでずっとそれ使ってきたんですけども、まあ種屋さんの方からこういった品種もあるよという形で、まあいろいろ作ってみたいなっていうのにね思いまして、今回ゴードンね。その代わりドンキーとかいうのもありますね。そのあたりでいろんなこう品種ある中で、今回はゴードンっていうのをですねちょっと選んで作ってみましょうという形でございますね。まあ種屋さんの方曰く非常にこう多種性だという形で、まあその創生っていうのかな、葉の作りもいいですし、大きさとかそういったものもちょうどよく作れて、非常にこうなんて言ったらいいんでしょうね、大きくなりすぎないって言ったらいいのかな、ほうれん草って大きくなるとやっぱりこの品質的なものでやっぱり値段が下がってしまうとか、そういったこともやっぱありますのでね、ちょっとですね、大きくなりすぎず程よいこう葉っぱの大きさっていうのかな、そういうのでこう作っていきれるような、で比較的低温伸長性があるため、一般地団地の路地の9月から10旬上10月巻き、ハウスネルの10月上旬から10月下旬巻き、冷涼地の9月下旬から10月の上旬巻きに特に適するって書いておりますね。ここ冷涼地なんでちょっと遅いかなって気はするんですけれども、まあこれで作っていって、まあ1月ぐらいからスタートできればいいかなというふうに思っております。で今見えてるんですけども、こちらクリーンシーダですね、うちでは使っております。まあゴンベイとかいろいろあるかなというふうに思うんですけども、当の応援ではクリーンシーダの方を使って種まきの方はしているという感じですよね。はい、で今回、こちらですね作っていくにあたって、この土のですね土壌診断をかけました。でこの次はですね、土壌診断の結果に基づいてちょっとですね皆様方の方にこの土はどういう風になったよっていうのをですねお伝えしていこうかなというふうに思います。まあですね、本当に長ネギ長年作ってきてて、本当にですね pH 値 EC 値本当にですね高くて、pH 値はですね低かったんですよ。そう、 5. 何ぼで、で硝酸体窒素の値がすごく高い値が出てたりとかしましたね。で、EC 値もですねこう非常にこう高くて、これじゃちょっとやっぱり発芽不良起きるのも当然だなっていう形だったんですけども、まあネギをですねこのほとんど施肥せずにって言いますか、無肥料のままだったんですけども、プラス今年はですね超微生物とそれから、極み肥料でネギの方は作ってきたおかげがありまして、非常にこう下がりましたね。pH 値の方も適正範囲内ですね、 6.3 まで戻っておりますし、 EC 値の方も 0.27 という形で、こう非常にですね数字が良くなりました。1作2作3作ぐらい我慢したんですよね。すごく数字が戻ってきていいバランスだなっていう形ですね。
まあ、もちろんですね、そのリン酸石灰、それからクドカリっていうのはやっぱりですね、溜まりがちになってくるので高いんで、ちょっと塩基分的にやっぱり高いんですけども、そのなんて言うんだろうな、バランス的には全然悪くない、そういった形でございます。まあやっぱり微生物も使ってきたおかげで、吸ってくれたんでしょうね、ネギの方がね。来年からは普通にこうしっかりと石肥の方もネギの方はしていけれるんじゃないかなという形で、ちょっとですね、どういったまた作付けができるのかちょっと楽しみだなっていうのがあります。で、去年もやっぱりほうれん草ここ作ってて、やっぱりですね、まばらだったたんですよね、発芽が。皆様方にもちょっとお伝えしてきましたけども、やっぱり濃いところは濃いっていう形で、この数字がね、発芽がですね、ちょっとですね、これはどうなんだろうなっていうのが、やっぱポツラポツラってなってたとこあったじゃないですか。でね、芽が出てもやっぱり根っこが焼けててもうダメだよとか、そういう形だったんですよ。まあ今年はどうなるかっていうのがこうすごい楽しみで、まあ EC1 とかがそういった問題で、やっぱり肥料焼けしているんであれば、今年は発芽ムラが少なくなってくるんじゃないのかなっていうのが、この数字だけでは見て取れます。果たしてどうなのかなっていうのはちょっとやってみないと分かんないんだけども、しっかりと生育がちゃんとパッとこうできるんであれば、まず問題なくこの数字であればいけれるんじゃないかなというふうに思います。で、今回のこのほうれん草の施肥に関しましてなんですけども、まあ極み肥料と超微生物でやったところと、微生物だけの区画っていうのでちょっと分けました。ここはね、超微生物と極み肥料入っておりますね。で、基本的にそのほうれん草というのは一作作るのに、まあ、窒素でやっぱり単あたりで15キロというふうに言われておりますよね。まあ、どんな作物も大概そんなもんかなというふうに思うんですけども、このハウス一つで 0.33 なんで、まあ袋で3体ですね、窒素でいうと3キロを入れてきました。この、残っている小酸体窒素の値が 3.6 とか、それから、もう一つの方が4とか、これも 2.8 か、少ないね、 2.3、2.8 とかなんで、はい、3袋で窒素が3キロ入れてきました。なので合わせて、まあ15キロいかないくらいの窒素量になってくるかなというふうに思うんですけども、そのあたりで、まあほぼほぼ無施肥に近い状態で微生物を入れて、微生物の餌と極み肥料で作ったよっていうね、そういった畑でございます。はい、このあたりでまあどういう違いが出るのかっていうのもですね、またちょっと皆様方の方にお伝えしていければなというふうに思います。まあ今回ね、作ってムラがなければそれが本当にいいなというふうにね思うんですけども、まあ果たしてどうなることやらっていうのはですね、やってみなければわからないという感じですね。ほうれん草の作付けですね、種まきという形で、お見せしてきました。まあ土壌診断の、その数字も非常にこういい方に転がってきてるので、まあ、発芽ムラがどうなるかっていうのはですね、ちょっと要注目っていう形ですね、私的にもね。数字的にはまず問題ない数字なのでね、ちょっと楽しみではあります。はい、またこのゴードンっていう品種がどういった様子でできてくるのかっていうのもちょっと楽しみかなっていうふうにね、自分では思っております。はい、以上でございます。私インスタグラムとツイッター X やっておりますので、よろしければそちらの方のフォローもぜひねお願いいたします。それから皆様方、本当にいつもご視聴、コメント、高評価、低評価、本当にありがとうございます。励みになっております。またこの動画が良かったよ、楽しかったよ、また見たいよっていう風にね、思ってくださる方がいらっしゃいましたら、ぜひグッドボタンとチャンネル登録、よろしくお願いいたします。それではまた次の動画でお会いしましょう。いつも皆様方、ご視聴ありがとうございます。バイバイ、したっけね、ご視聴ありがとうございました。